古代ピラミッド建設はその壮大な構想と精密さによって何世紀にもわたり人々の驚嘆を集めてきました。しかしその建設方法については未だに多くの謎が残されています。未来の科学捜査技術の進歩によりこれまで解明されていなかったピラミッドの建設方法の一端が明らかにされつつあります。古代エジプトの技術がいかに先進的だったか、そして彼らがどのようにして巨大な岩を移動させピラミッドを建設したのか、その秘密に迫りましょう。古代ピラミッド建設の謎。古代エジプトのピラミッドは何十万トンもの巨大な石を使用して建設されました。一部の学者はこの時代の技術力ではこれほどの大規模な構造物を建設することが不可能だと主張してきました。しかし近年の研究により古代エジプト人が現代の我々が想像する以上に高度な技術を持っていた可能性が示唆されています。古代ピラミッド建設の最大の謎の一つは巨大な岩をどのようにして移動させ積み上げたのかということです。伝統的な説では人々が岩を引っ張ったり転がしたりして運んだとされていますが、この方法ではなおも多くの疑問が残ります。岩の移動や積み上げに必要な労力や時間は膨大であり、さらに正確な配置を実現するには困難が伴います。未来の科学捜査の成果。未来の科学捜査技術により古代ピラミッド建設の一部が解明されました。最新の地質学的調査と気破壊検査技術を駆使してピラミッドの内部や周囲の地形を詳細に分析した結果、驚くべき事実が明らかになりました。古代エジプト人は岩を運ぶために川を利用しており、巨大な岩を特定の場所まで運んだ後、そこから瞬間移動させる技術を持っていたことが示唆されました。さらに驚くべきことに、岩の設置についても未来の科学捜査により新たな発見がありました。岩の瞬間移動技術。古代エジプト人は岩を運ぶ際には川を利用しており、その後岩を移動させるための別の技術が使われていたことが明らかになりました。古代の資料や彫刻から彼らが岩を空中に浮かせ決められた場所に配置していたことがうかがえます。これは地面に沿って岩を引っ張る従来の方法とは異なり、効率的で正確な配置を可能にしました。未来の科学捜査では古代エジプト人がこの瞬間移動技術をどのようにして実現したのかを詳細に調査しました。その結果、彼らが岩を特定の振動周波数で共鳴させ、その重力を一時的に無効にしていたことが明らかになりました。これにより岩を空中に浮かせ簡単に移動させることができたのです。岩の設置技術。岩を浮かせて移動させる技術が解明された後、古代ピラミッド建設のもう一つの謎、つまり岩の正確な配置方法についても新たな知見が得られました。古代エジプト人は岩を浮かせながらそれをピラミッドの特定の位置に正確に配置するための方法を熟知していました。岩の浮かせられた状態で古代エジプト人は特殊な調整装置を使用して岩を軌道上に保ち、ピラミッドの構造に合わせて移動させました。これにより岩を正確な位置に配置することが可能となり、ピラミッドの建設において高い精度を実現しました。結論。未来の科学捜査技術の向上により古代ピラミッド建設の謎の一部が解明されました。古代エジプト人が岩を瞬間移動させ空中に浮かせて配置する技術を持っていたことが判明しました。これにより彼らは従来の方法では考えられないほどの精度と効率性でピラミッドを建設することができました。
今後もさらなる研究と技術の進歩により、古代ピラミッド建設の謎が解明され、その技術の素晴らしさが再評価されることでしょう。